あなたはどのようにして自分の意見を表現しますか？言論の自由とは、人々が聞きたくないことを言う自由のことだ。ジョージ・オーウェル。皆さん、こんにちは、こんばんは。今回は、ジョージ・オーウェルの言霊をご紹介いたします。この名言は、オーウェルの思想を象徴する一節として広く知られています。彼は作家として、政治的権威主義に対抗する数多くの作品を発表しました。彼の著作には、真実を守ることがいかに重要かが繰り返し語られています。言論の自由とは、単に何でも好きなことを話す自由ではありません。反対意見を恐れずに真実を語る勇気、それを受け入れ、対話を生み出すことができる社会、それこそが私たちが目指すべき真の自由ではないでしょうか。心に響く言霊コレクションでは、エネルギーを宿した言葉をご紹介し、皆様のパワーにつながる動画をお届けしております。ぜひチャンネル登録やグッドボタンを押していただけると嬉しいです。それではまずジョージ・オーウェルのルーツを探るところから始め、言霊が生まれた背景について深掘りしていきましょう。言霊よ、あなたの心に響け。こんにちは、ハミルです。今日はジョージ・オーウェルさんについて教えてください。彼はどんな人生を送った方なんですか？いい質問だね。オーウェルの本名はエリック・アーサー・ブレアといって、1903年にイギリス植民地時代のインド、ビハール州モテイハリという町で生まれたんだ。植民地支配の現実について、幼い頃から考えざるを得ない環境にあったと言われているよ。それが、彼の人生観や後の作品に大きな影響を与えたんだろうね。インド生まれだったんですね。意外です。子供の頃はどんな暮らしをしていたんですか？オーウェルはイギリスで教育を受けるために帰国し、名門校イートンカレッジに通ったんだ。ただ、裕福ではない家庭に生まれたこともあり、周囲との違いを感じることも多かったそうだよ。この経験が、後に彼の反権威主義的な考え方に影響を与えたとも言われているね。社会の中で感じる葛藤や違和感。彼自身の歩みは、今も私たちに真実を見つめる力の大切さを教えてくれるよ。それで、オーウェルさんの代表作について教えてください。彼の代表作といえば、動物農場と1984年が挙げられるね。動物農場は、独裁政権の台頭を風刺した寓話だよ。一見すると童話のようだけど、当時の政治情勢を痛烈に風刺した作品なんだ。ソビエト連邦の独裁政権をモデルにしていて、権力の腐敗や不平等の構造を鋭く描いているんだ。風刺で政治を語るなんて、かなり大胆ですね。そうだね。そして1984年では、未来の全体主義社会の恐怖を描いているよ。ビッグブラザーが見ているというフレーズが有名だけど、この作品は監視社会や言論の自由の抑圧をテーマにしているんだ。特に真実が書き換えられる世界という描写は、現代社会にも警鐘を鳴らしているね。どちらの作品も、社会に対する強いメッセージが込められているよ。オーウェルの筆は、当時だけでなく今も私たちに問いかけ続けているんだ。真実とは何か、自由とは何か、とね。オーウェルさんは作家以外にも何かしていたんですか？もちろん、彼は若い頃、ビルマ、現在のミャンマーで植民地警察官として働いていたんだ。この経験で、植民地支配の不正義を目の当たりにし、それが彼の思想に大きな影響を与えたんだよ。また、後にジャーナリストとしても活躍し、スペイン内戦では義勇兵として参戦し、独裁やファシズムに反対する戦いに身を投じたんだ。それで権威主義や自由について強い意見を持つようになったんですね。その通り、オーウェルは全体主義や言論弾圧の危険性を肌で感じ、それを作品やエッセイに反映させていったんだ。彼が追求したテーマは常に自由だったと言えるね。自由とは何か、そしてそれを守るために何をすべきか。彼の問いかけは、今もなお私たちの心に響いてくるよ。オーウェルさんの人々が聞きたくないことを言う自由という言葉には、どんな時代背景があるんですか？いい質問だね。ジョージ・オーウェルが生きた20世紀前半は、
全体主義や独裁政治が台頭していた時代だったんだよ。例えばファシズムや共産主義の独裁体制、さらには第二次世界大戦のような大きな混乱があった時代だね。こうした体制の中では言論の自由は抑圧され、政府の都合のいい情報だけが広められていたんだ。確かに、そんな環境では自由に意見を言うのが難しそうですね。その通り、オーウェルの言葉はこうした抑圧に抵抗する力を持つ言論の自由の重要性を強く訴えたものなんだよ。彼のメッセージは単なる歴史の一部ではなく、現代社会においても普遍的なテーマとして響いてくるんだ。特に情報があふれる今の時代こそ、私たちは本当の自由を問い直す必要があるね。オーウェルさん自身の経験もこの名言に関係しているんですか？もちろん、彼の人生には自由を奪われる現実を直視する瞬間が何度もあったんだ。例えば若い頃にビルマで植民地警察官として働いていた時には、植民地支配の理不尽さを目の当たりにしたんだよ。その後スペイン内戦では義勇軍に加わり、政治的なプロパガンダや裏切りに苦しんだ経験もあるんだ。これらの体験が彼の思想を大きく形作ったんだよ。それじゃあ彼は実際に抑圧を感じたり、それと戦ったりしてきたんですね。そうなんだ。彼は自分が体験した抑圧や理不尽さをもとに、自由の本当の意味を深く考えるようになったんだ。それは単なる言葉ではなく、人間としての尊厳を守るための力。彼にとって自由は生きる指針そのものだったんだ。聞きたくないことを言う自由ってどうしてそんなに大事なんでしょうか？鋭い視点だね。この言葉が大切なのは、本当の自由とはただ自分が好きなことを言うだけじゃなく、反対意見や批判を恐れずに声を上げることにあるからなんだ。確かに反対されるかもしれないけど、それでも話すって勇気がいりますよね。その通り。そしてこの名言が教えているのは、私たちが誰かの意見を受け入れる自由も守らなければいけないということなんだよ。自由な社会には互いの意見を尊重し、異なる価値観を認め合う姿勢が必要なんだ。それって現代にも通じるすごく大事な教えですね。そうだね。情報があふれる現代だからこそ、正しい情報を見極め、自由な対話を育む努力が求められるんだ。この言葉を胸に、私たちも自由と責任について考え続けたいよね。オーウェルのメッセージは、今を生きる私たちに対話の力の重要性を教えてくれているんだ。ただ実際にやるとなると難しい部分もあると思います。このオーウェルさんの言霊を未来に生かすために、もう少し深くお話をしていきたいです。オーウェルの名言、言論の自由とは、人々が聞きたくないことを言う自由のことだ。を生かすためのディスカッションテーマを考えてみたよ。自分の意見を持つ勇気、批判や反対意見を恐れず、自分の意見を明確にする力を養う。多様な意見を受け入れる柔軟さ、他人の意見を尊重し、異なる視点を理解しようとする態度を持つ。自由を守るための行動、不正や理不尽さを見過ごさず、小さな行動でも声を上げることの重要性を認識する。どれか話したいテーマはあるかな？特に深掘りしたい項目があれば教えてね。多様な意見を受け入れる柔軟さがいいです。オーウェルさんの聞きたくないことを言う自由って、多様な意見を受け入れることも大切だということでしたよね。その通りだよ、ハミルさん。意見を自由に言える社会では様々な視点が出てくるよね。でもそれを受け入れるには、自分の考えと違う意見を尊重する姿勢が必要なんだ。確かに自分と違う意見を受け入れるのってちょっと難しいこともあります。そうだよね。でもそこにこそ新しい発見があるんだ。例えば友達や家族と話している時に、自分では気づかなかった視点を教えてもらってハッとしたことってない？あります。特にクラスの議論で自分が正しいと思った意見に対して別の考え方を聞いて、なるほどと思った経験があります。それは素敵な経験だね。オーウェルの名言は
そんな違う意見にも耳を傾ける大切さを教えてくれているんだよ。でも、自分の考えをしっかり持つことと、他人の意見を受け入れることって、両立できるんですか？良い質問だね。大事なのは、自分の意見を持ちながらも他人の意見を理解しようとすることだよ。例えば、議論の場でこれが正しいと主張しても、相手の意見を聞き入れられなければ、進展しないことが多いよね。確かに、話し合いがただの喧嘩になっちゃいそうですね。その通り。でも、相手の視点を知ることで、自分の意見をもっと明確にするヒントが得られることもあるんだよ。意見を受け入れることが、自分を成長させるきっかけになるんですね。そう考えると、他人の意見を聞くことって、とても大事なんですね。そうだね。特に現代社会ではいろんな価値観が交わる時代だから、他人の意見を受け入れることはより豊かな人間関係を築く鍵でもあるよ。でも、自分と違う意見を聞くとき、どうすれば柔軟に対応できるんでしょう？まずは相手の言葉に先入観を持たず耳を傾けることが大切だね。自分と違うイコール間違いではなく、自分と違うイコール新しい視点と考えてみよう。なるほど。それだけで意見の受け入れ方が変わりそうですね。そうだね。オーウェルの名言が教えているのは、本当の自由は誰もが意見を言い合える環境から生まれるということなんだ。そしてその環境を支えるのは私たち一人一人の柔軟さなんだよ。私ももっと他人の意見に心を開いてみます。見てくださった皆さん、今回のテーマについてどう感じましたか？ぜひコメント欄であなたの考えを聞かせてください。今日はありがとうございました。ここまで動画をご覧いただきありがとうございました。ここでもう一度皆さんに問いかけます。あなたはどのようにして自分の意見を表現しますか？ジョージ・オーウェルの言霊、言論の自由とは、人々が聞きたくないことを言う自由のことだ。私たちが自由に意見を交わし、互いを尊重することの大切さを教えてくれました。自分の意見をしっかり持ちながら、他人の視点にも耳を傾ける柔軟さ。それは、自由で平等な社会を支える土台と言えるでしょう。オーウェルの言葉は、私たちの日常の中で本当の自由を考えるヒントを与えてくれます。今回の動画が皆さんにとって考えるきっかけや前向きな気持ちを届けられたならとても嬉しいです。心に響く言霊コレクションではエネルギーを宿した言葉をご紹介し、皆様のパワーにつながる動画を作っています。もしこの動画が少しでも心に響いていましたら、ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。そしてコメント欄で今回の言霊についてあなたの意見や感じたことを教えていただけたら嬉しいです。最後に、本当の自由とは互いを理解し合うことで広がるもの。ぜひ日々の生活の中で自由と対話の大切さを思い出してくださいね。それでは良い一日をお過ごしください。次回の動画の言霊もあなたの心に響け。